本日のプラレールはこちら。大井川鉄道機関車トーマス号。顔はトーマスですが、実はトーマスシリーズではないんですね。トーマスの顔をした大井川鉄道です。それでは早速走らせてみましょう。先頭車両は C11227 号機という蒸気機関車をガチでトーマスに改造した車両です。土日を中心に新金谷千頭間を1日1往復しています。今年も走りますね。トーマス号は2016年6月11日土曜日から10月10日月曜日の祝日まで、ジェームス号が2016年7月23日土曜日から8月28日の日曜日まで。チケットは全て抽選のみとなっております。人気の高さが伺えますね。詳しくはホームページをご覧ください。ちなみにこの客車をアニーとクララベルにしてみましょう。てなわけでいかがでしたでしょうか。本日のプラレール大井川鉄道機関車トーマス号でした。また